辛いでしょ。多分私ほらあんまりそんな一生懸命やってんだけど、体重いって言って私がいるとこにあげてあげてって言うから取りに行かないで。取りに行くけど間に合わないんだもんだってそんな砂の上走れないよね、なかなか。ちょっと大変だよね。2人4人。 4人生。一番やった。やるかな。